はい、伊賀です。ナバリズム写真展ミーツ、私の方でもね、ミーツの方出展ということで2作品をですね、出展させていただきました。まずこのね、2作品のタイトルというのは、まあ、見ていただいてピンとくる方がいれば嬉しいですけども、ビフォートゥーアフターということで、サブタイトル過去の4人の自分がこの場でミーツということで、はい、写真をよく見ていただけると分かると思うんですけども、私自身が4人写っておりますね。1枚の作品に2名、もう1枚の作品に2名と、これをよく見ていただいた方は、あ、なるほどねということで分かっていただけると、あのこの写真の意味っていうのを理解していただけたかなと思います。私は2019年、これをどう表現したか、まあ私は普段ですね、モータースポーツを観客席の方からね、撮影しております。鈴鹿サーキットの 130R というところでね、撮影しております。まあ、そんな中でですね、2019年というのは本当に何もない、ね、モータースポーツのイベントなんかも、特に鈴鹿8台なんかはね、すごく良かったですよね。まあ、そういう撮影をしておりました。ところがこの年を明けて春になって、あれと、なんだこれっていうところでね、本当にこう2020年そして2021年と、まあ、2021年はね若干開催されるのかなと思いつつも延期になり中止になったということで、もう本当にこうカメラを撮りたいけど撮りに行けない、まあ撮りに行ったりはしてたんですけども、やっぱりこうそういう場所がなくなって、あの本当にこう写真を撮りに行くっていうよりも、ファインダーを見るっていうよりもカメラをずっと眺めるという感じの20年21年だったんですね。これをもう一人の自分、特に気持ちとしては本当に暗い気持ちということで、一部モノクロに移行するという感じで表現させていただきました。そして昨年のね、2022年ようやく私が撮影したかった鈴鹿8台ね、というのもあり、まあ、それ以外もね、カメラも持って出かけて撮影しようというところもあり、でちょっと色をねつけて2022年ということで表現をさせていただきました。で、この黒のね、1枚目の写真の黒のとこを見ていただいたらマスクをしております。でそれに対してカラーになった2022年の私っていうのはマスクはしておりましたけども、若干ちょっとマスクもね甘くなってきた年だったかなと、勇気がね緩和もねされてというところで、2022年の自分は、まあ、ちょっとマスクもちょっと外しがかって写真を撮るという形ですね。でもうね2023年今年の私っていうのはもうマスクはせずに撮影も行ってきましたので、この表現をねさせていただきました。なのでこの色、服、この顔の周りっていうので、この19年から23年これ4人のね自分ということで、ナバリいうことでね、ナバリ駅を選んだ理由っていうのはもう至って単純です。まあ車がある人はね車でいろいろ出かけたりなんかもあると思います。私も車でほぼ出かけますけども、まあ、名張でこうどうだろう、旅行で来た時に降りるとこって名張かなと。でまた電車で行く時、私も大阪行く時は名張の駅から行きますので、まあ、特にね東口の方から行きますのでね、まあここかなということで、まあ他からも来る、名張からも行くっていうところで、名張駅っていうのが一番こう適してるのかなということで、名張駅をロケ地と選んで、その中で、私の4人のね、5年間で4人の私を集結させて、でそういう写真にさせていただきましたので、はい、
よかったらそういうところをね、なんかこう見ていただいて、何かこう自分にとってね、この2019年からの5年間どうだったかっていうのを思い出していただける写真として見ていただいたらどうかなということで、ない頭を絞ってあの手この手使って、最新技術を使って、まあ写真というよりも作品ということでね作りましたので、よかったらゆっくり見ていただければと思います。またね、これ映像でお話をしてますので、在留はしてるかどうかがわからないんですけども、在留してた場合お気軽に声かけていただいて、その写真の話とかね、させていただければと思いますので、お気軽にお声をねかけていただければと思います。ではね、この後最後に、私が普段撮ってる写真のね、こういう写真を撮ってますということで、何枚か写真をねスライドショーさせていただきますので、よかったら最後まで見ていただければと思います。ありがとうございました。